日本ではジョン・テンタとして名を馳せたカナダの大地震アースクエイク。アースクエイクといえばハルク・ホーガットの構想、これは日本でもあまりにも有名なことであります。北太とは大相撲では後輩、プロレスでは先輩にあたるこのアースクエイク。意志とプライドがリングでスパークしそうであります。ゆっくりと背中にサンダーのマークを引っ提げて、アースクエイクがジョン・テンタが今リングサイド、アースクエイクジョン・テンタ、このレッスルフェストイン東京ドームの全勝テンプス前哨戦とも言うべき WWF レッスルマニア7では天竜とのタッグでデモリッションズと対戦、肘打ち3連発を的確に叩き込んで先手必勝のパターンから始まり、天竜とのコンビネーションもよく4分15秒でホール勝ちという完全勝利で WWF 看板タッグチームをマットに沈めている北尾浩二が今カメラを捉えました。大きく自ら深呼吸をするかのように天竜率いるレボリューションの基本思想に強く影響を受けた北尾浩二が小走りにリングサイドに現れました。30分一本勝負、北尾浩二対ジョン・テンタ。リングのほぼ中央、左手を出して独特の北尾ポーズ、ファイティングポーズ。この東京ドームをテンタ、そして浩二という北尾というファンの声も二分割されています。いやー菊池さん、はい、この北尾浩二とアースクエイクも我々プロレスファンとしては見たかった一戦ですよね。今日のもう目玉カードの一つですよね。元横綱と元幕下、まあプロレスではテンタが俺が横綱だと言ってますし、2人とも意地をかけての対決ですからね。テンタ大きくなりましたね。二回りぐらい大きいですよね。これだから口でもしのごの言ってないでもここでね、はい、決着つけるしかないですもんね。アースクエイク、ジョン・テンタ、身長196センチ、公表の発表では205キロということになっているんですが、佐藤昭夫さん、はい、このジョン・テンタ205キロとは言わないでしょうね。いやー彼の場合ね、顔が右手ガッツ、体重分かりませんよ。まあ本人も実は昨日私個人的な取材をしましたら体重計が測れないんだというふうに言ってましたね。そうでしょうね、200キロ以上出ちゃったらもう。まあ、一方の北尾浩二、2メートル、身長150、体重155キロ、今度は場内がアースクエイク、ジョン・テンタ。いや今日のテンタはものすごい気が入ってますね。と言いますと、こういうあのガンガン行く試合ってのはねあんまりやりませんよ向こうで。まあ行きますけどね、もっとあの時を見て行ってますよ。いやーやはりこれはお互いの意地とプライドが激突してると言っていいでしょうね、岸さんね、はい、もう意地とパワーの激突ですね。それとやっぱりですね、アメニューヨークで活躍した後日本に帰したのが初めてなんですよね今回、丸2年ぶりですからね。なんとなくお互いに力比べ、そしてどっちのパンチがどっちの肉の壁をえぐっていくのかという、そういう序盤戦、お互いにヒートアップしています。北尾浩二、ジョン・テンタ。テンタも丸2年ぶりの日本で、あの今までのテンタと違うぞというところを見せたいでしょうけど、北尾もこの去年の2月10日でにこのドームでデビューしたんですよね。丸1年経ってドームに帰ってきて、その成長した姿をやっぱり見てほしいでしょうし、2人とももういろんな意地が絡んでますね。リング上では両者の力比べ、北尾とジョン・テンタ、蹴り打ち、サンダーキック、北尾がテンタを振る、ラミアット浅い、ラミアット、しかし効いてる効いてる、踏ん張る、しかし踏ん張っているぞリングの中央、アースクエイク、ジョン・テンタ、まだ
ラリアートを十分に受け、まだまだいけるというジョン・テンタであります。相手の北尾はまだちょっと若いですね。まだ北尾のが甘いですか？若いです。あそこですぐまた切り返すなり、なんかちょっと間を置いちゃったでしょう。そうですね、うん、これが北尾にちょいとブーイングが飛ぶとこなんですよ ね、 もっと畳みかけなきゃダメですよ。軽く肘をフィットさせていくジョン・テンタ。今度はウエストを絞っていって、これは佐藤さん、はい、ジョン・テンタの頭とそれから両の腕が北尾の溝打ちあたりを決めてるっていうところでしょうか。そうですね、あのシャバ折りみたいな感じなんだけど、お互い北尾選手やっぱり相撲出身ですからね、足腰しっかりしてますね。まあお互いにですね、相撲という土俵では北尾が60代の横綱、アースクエイクは幕下という。今アースクエイク飛びましたよ、ね、ジャンピングキックで。いや、あのアースクエイク飛び蹴りもやりますからね、この体重で。しかし着地の時は本当に地震が起きましたね。本当スリーパーホールド、締め上げる、締め上げるジョン・テンタ、アースクエイク場内落とせゴールですよ。まさに東京ドームの観衆はややアースクエイクよりと言っていいかもしれません。一瞬の静寂が戻ってまいりました、このビッグエッグ東京ドーム。締めに入るスリーパーの体勢を外して、大振り振ってスモーラリアットが逆に膝、肘、エルボー、エルボー振って、今度はジャンピングリーパット。しかしまだフットボールが浅いですね。これは浅いです。バックドロップか、バックドロップか、205キロ、205キロか、ね、東京ドームにバッターカウント2つ。北尾コーチが50キロの体重差を超えて、そこで続けていかなきゃ。バックドロップ、いけいけ北尾、蹴り、ちょうど脇腹あたりでしょうか、ミドルキック、今度は左のキック、そのキックを捉えてアースクエイクが投げを打つ。アッパーを捉えた、アースラム16球、アースクエイクパワースラム。まだまだホールの体勢にはいきません。ロープの弾道を使ってエルボードラップ、アースクエイクドロップ。まだホールの体勢に入らないジョン・テンタ、徹底的に潰すつもりですね。北を立てというところでしょうか。お得意のが出ましたね。北を立てという、北を立て、リングに立てというジョン・テンタのこの、あ、クッシュ、ヒップドロップ、ヒップドロップ、カウントアリアッツ、アースケイクヒップドロップ。あれ食ったらダメでしょ、北を何やってんだよ。あれはですね、北尾選手はキックにこだわりすぎです。そう、あそこでやっぱりキックじゃなくてどんどん攻めなきゃいけないと思うんですよ。アースクエイク、ジョン・テンタのバーティカルスプラッシュ、ボディープレス。しかし今日はヒップドロップという18番が飛び出しました。そのヒップドロップの前に北尾浩二無念の涙、もう一回ご覧いただきましょう。リングのロープの反動をつけてヒップドロップ、そのままホールの体勢、3つのカウント。まるで空からなんか大王が降ってきたみたいな、ね、いやしかし菊さん、これあの意地とプライドの、はい、意地とプライドの激突を私言いましたが、はい、キャリアの点で